私、断捨離オタクなんです。もうこのテーマについてはもうしつこく、とってもしつこくやっていこうと思います。もう何やったら、もうあだ名、断捨離でいいです。はい、皆さん、こんにちは。ホリスティックライフコーチの立花さゆりです。今日は人生が軽くなる断捨離の本質3つについてお話ししていきます。まずこの断捨離という言葉について少し触れておきます。断捨離というのは不要になったものを断ち、いらなくなったものを捨て、執着心から離れるという考え方です。要するに心も体もそして人生の流れも軽やかにするための整理法なんです。単なる片付けではなくて、もともとはヨガの教えで断業、離業、捨業を応用し、欲望を手放す、余分なものを削ぎ落とす、執着から自由になるという修行哲学、両方哲学がベースにあるんです。そして空間と物にはエネルギーがあります。これ私ずっと言ってきてますが、空間と物にはエネルギーがあります。物が詰まりすぎている空間にはエネルギーも思考も感情も流れも滞ります。逆に余白のある空間には人の思考も選択も行動も自然にスムーズになります。では結論から言います。片付けてもすっきりしない人は物ではなくて判断基準がうまくできてないんです。断捨離の正体というのは空間整理ではなくて意思決定の再設定とも言えるんです。では一つ目の項目、使ってないものイコール時間と判断力を奪う負債ということについてお話ししていきます。使ってないものは実は全部負債なんです。まず使ってないのにコストがかかります。そして物を探すのに邪魔になって時間を奪われます。そして視界に入るたんびに脳の処理能力が消耗してしまうんです。そして使ってないものは過去のエネルギーをそのままお部屋に溜め込んでいる状態でもあるんです。過去の自分が選んだものに囲まれていると無意識に過去の自分の思考に引っ張られてしまうんです。だからお部屋が変わらない人ほど考え方も行動もそして現実も変わりにくいんです。では正直に言います。いつか使うはほぼ使いません。そのいつかは来ない前提で判断してください。では判断基準は次の3つです。過去1年で使ったか、今の自分の戦略に必要か、それがなくなっても明日困らないか、一つでもノーなら処分対象です。空間はあなたの生産性を映す鏡です。そして同時にあなたの思考の状態を映す鏡でもあります。はい、2つ目。捨てられない理由は執着と自己イメージが原因です。捨てられない理由は物への愛着ではないんです。多くの場合は過去の自分への執着、もったいないっていう思考の癖、そして私はこういう人間だっていう自己イメージなどに縛られてるんです。例えば、着ない服は痩せたら着る私への執着、そして読まない本は勉強熱心な私の幻想、そして使わない道具はいつか挑戦する私の保険なんです。使ってない時点でそれは今のあなたの人生設計に不要なものなんです。そして執着というのはエネルギーの停滞を生みます。過去の私、理想の私にしがみつくと今の私のエネルギーが弱くなるんです。過去の自分に遠慮して物を捨てれないでいると未来の自分が不利になるんです。捨てるという行為は物を捨てているようで実は古い自己イメージを手放している行為なんです。はい、3番目の断捨離のゴールは余白を作ることです。ということをご説明します。断捨離の目的はスッキリ感を出すっていうことではないんです。ゴールは新しいチャンスが入る余白を作ることです。スペースが埋まっている人ほど新しい選択肢が入らない、変化に対応できない、そして行動が遅くなるんです。これはとても現実的な話ですが、スピリチュアル的に言うと
余白は運の通り道でもあるんです。風通しのいい部屋ほど人の流れも情報もチャンスも入ってきやすいんです。おすすめの始め方はとてもシンプルです。まず1日に5分でいいんです。そして引き出し1個分からまず始めてみてください。そして捨てるかどうかに迷ったら保留箱に入れてください。そしてその保留箱を1週間後に見て改めて判断してください。小さくてもいいので、まず始めることでエネルギーの流れが変わり始めます。はい、では今日のお話をまとめます。使ってないものは負債です。そして捨てられない理由は自己への執着なんです。そして断捨離のゴールは余白を作ることです。捨てるっていう行為はエネルギーの流れを良くして、そして自分の意思決定力を鍛えるトレーニングなんです。はい。空間が変わると思考が変わります。思考が変わると行動が変わります。行動が変わると人生の流れが変わります。人生を軽くしたいなら、まず今日一つ手放してみましょう。無理なく、そして少しだけでもいいんです。でも戦略的にやっていきましょう。私、断捨離オタクなんです。もうこのテーマについてはもうしつこく、とってもしつこくやっていこうと思います。もう何やったら、もうあだ名、断捨離でいいです。はい、皆さん今日の動画いかがだったでしょうか？いいねと思った方は、いいねボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。